大百合わさびは、油中わさび族の多年層。地下の根茎は、わさびより細く短い。傭兵の基部が飛行して、輪形状になる点で同族の百合わさびに似るが、比べて全体的に大型である。花後、花径は15から70センチメートルに達する。葉は、卵心形で、色は、鮮やかな単力色になり、開花結実後に枯れる。 地下のユリネ状の林形状に集まった傭兵の木部のみが夏を越し、晩秋に再び葉を出す。夏も葉が枯れない点でユリワサビと大きく異なる。夏季は4から5月。花は白色の十字状の四弁花で、ユリワサビより大きく学片の長さ3から4.5ミ、mm、リメートル、花弁の長さは6から9ミリメートルとなり、ワサビとほぼ同じとなる。日本古有種。北海道。 本州、四国、九州に分布し、落葉樹林下に生育する。和名、大百合わさびは、同族の百合わさびに似て大型であるため、種小名沖野市面世は、基準標本の最終値が、福岡県の沖野島であることによる。わさび同様山菜とされ、茎や葉、花は、おひたしなどに利用される。大百合わさびゆうとりまてぬえ巻きのバリエーション、沖野市面世おいは、 学名の通りユリワサビの変種とされ、基準標本の最終値である、福岡県の沖ノ島固有のものとされていた。また、長い間同地で生育が確認されないため、絶滅したものと考えられ、2000年の環境調レッドデータブックまでは、全滅種とされていた。しかし、大ユリワサビ、その生活と分類学的位置、梅本若杉によって、 大百合わさびは、独立した主流取り沖の四面世亭君であり、また、本州の東北地方から九州にかけての日本海側に広く分布しているとされた。この大百合わさびは、東北地方ではこれまで、百合わさびと誤認されていたものであった。また、牧野富太郎元長、新木屋日本植物図鑑の、百合わさびのスケッチは、大百合わさびによく似ている、との意見もある。 ありがとうございます。